では行きたいと思います。あ、声はよく聞こえるよかったですよ。よかったです。それでは。何？音程おかしい。生まれて君とで。ということで、聞いてください。平野ものです。初恋の踏切。あーおう。
ございました。ちなみに言いますと、モーナンは通学路で線路なんてありません。なかなかハードル高い曲だ。あ、すごいな。一生玉持ち、そうです。最高、ありがとうございます。最高たくさんありがとうございます。チロスありがとうございます。ポップコーンありがとうございます。ハートハートハートありがとうございます。はい、チーズありがとうございます。無音中だ。書きますね。そろそろビブラート。何ビブラートで、あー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 ってやつ。無理。そこ無理。これでしょ、カノさんとかがさ、よくさやってるから最後だけさ、あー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 ってやるやつでしょ。無理。なんか速攻ですいませんが。だってあんな伸びないもん、これ。それです。ビブラートではありません。初恋のえ？あれ？大丈夫これ。初恋の踏切で大丈夫かなこれ。なんか違うってやっぱそう。はい、もうって書いてある方ありがとうございます。体まで揺らさんでいた、すいません。待て、あ今日のさ、ちょっと歌のテストにビブラート入れたらかっこいいよね。あの日見た夕日。あれ？ちょっと難しいね。の、あ、自分でエコすればいいんでしょ？あの日見た夕日、夕日、夕日。違う違う、これじゃない。あの日見た夕日。はい、さっきのお歌で声は出てたでしょうか。あれぐらいの声量で歌のテストは大丈夫でしょうか。歌のテストでエコーは聞いてませんですよね。今日はメイク薄いて、朝はそうだね。です、ね、あ、まつげ上げてマスカラすんの忘れた。だからだ、今日なんかさ、いつもよりさ、なんかごめん、なんか普通に正直に言うとさ、いつもよりなんか格段に目ちっちゃいなって思ってたんだよね、今日ずっと。待って、これマスカラ塗るの忘れてるよね。あーなー、加工で大きくしようかな。急にやばいこと言い出すやつ。目を大きく。でも目ちっちゃいからそんな違和感なくない？ね。おう。おう。おう。加工しないでってまですよね。ね。ナチュラルでいいです。ああ、ありがとうございます。やめて、面白い、かっこいい、やめて。あ、すみません。すみません、すみません。今朝、あの、須田さんは、なんか、ちょっと暗い色のワンピース着てて、可愛かったです。いつも可愛かったですしか言ってないの。ね。
ピーの字です。本当だ、そうじゃんね。丸い加工止めてもろて、だからそれはしてないって言う、あの言わせてもろて須田さんのコメント内容ちゃんと、だってさ可愛いんだもんクニファーみたいなコメントになっちゃった。昨日の公演楽しかった、ありがとう、こちらこそもう楽しかったです。ピオさんのセンター祭、どんなポッキーが一番好き？あのなんかイチゴのつぶつぶがついてるやつか、プリッ。昨日割と早めに見つけてくれたの。そう、昨日ね生誕祭でみんな同じサイレム持ってるから、わこれ見つけれるかなって最初あの思ってたんですよ。幕が開くまで、あなんか秒で見つけれたポポコありがとうございます。そんなね心配もいらないぐらいあの普通に見つけれましたこっちの方とこっちの方とこっちの方とそこの方とここの方とそこの立ち見の方2人と、あとあのそこのこっちの方とあとこっちの方とそこの方とこっちの方あとここもあとここさすが名探偵だもん地味でしたけど分かりましたか？分かりました。ももから見て左の後ろからあれ2番目ぐらい見たでしょ。ね、なんか昨日みんなもものファンの方結構後ろ目にいたね。そう、ももさんのサイレム振ってた人はにゃ当たり、そうそうそう。そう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 。みんな、カメラ見るからお得な場所です。確かに。ずっとピオスさんのサイレム出てごめん。いやいや、センター祭だからね。でもね、ウーマルマルはちゃんと見えてましたよ。そう。でも、とっても楽しかったですそう、でも前は前でもうここのあのももから見て、ももから見て右の席のあの前の2列ぐらいにあのそうなんかもものファンの方が3人ぐらい固まってましたそう、ありがとうございます。え、結構ね踊りながらだから結構覚えてるんですよ踊れ、うん、そう、え、そうだからあのなんか終わった公演が終わった後でも、あ今日あのモモファンの方何人来てくれたかなってあの思い出せば数えれるんですよ。いやそこと1,2,3ってそう終わってからね数えるいつも。マジか、マジだ気のついてるか、可愛くて思いました、ありがとう。なんか違うなんかいいなって、そうなんですということで、東京高校少し勉強に、はい、ということでモーターのサイレンを振ってみたい、見てみたい、よろしくお願いします。はい、ホワイトボードの時間です。はい、981ありがとうございます。もう今日髪の毛の静電気がすごいんですよ。見て、こうやってやっただけでこっちにくっつくの見てて、
あれなんか治った。あれ違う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 。ほら、あれ。あれ。下できないかな、なんかさ、擦ってさ。あれ。違うって違うって。違うの。違う、なんかこれだったらもう嘘ついて終わる人みたいになっちゃうじゃんね。違うんだって。あった、下敷き。違うの違うの。ほら、ほらほら、これだけ静電気持ってるの。ほら。見せて。ほら、ほらほらほら、ほら、見て。ほら今これ髪の毛くっついてでしょ。え、今日さ静電気がすごいんですよ。ほらほら、なんで全部ここにくっつく。ほら下敷き使えばそうなるわ。あれ、ちょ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 、でもちょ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 、本当に朝起きた時はあのすごかったんですよ。そう、もうね、こういうね感じじゃない。もう前髪もこんな、いやこれは嘘ついた。でも本当にあのそう、髪の毛もねすごかったんですよ。アイロンしようとしてこうやって持っただけでパパッて。今はなんなくなっちゃったけど。そう、負けを認めたけど違うの、じゃあ本当にあったのね。そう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 、ポーって、そう、毛量がいいからなんかボーンって広がるんだよ、ね、という報告でした。単なる寝癖、違うんだって。いや違うの、だからこうやってるとバッてなって、静電気だったの信じてください。はい、908日ありがとうございます。ということで違うの、本当に静電気あったの、だからこうやってやっとく。ということで、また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 大人気企画、モーター占いラッキーフードといきたいと思います。ハートありがとうございます。それではいきます。 A型の方は今日は焼き鳥、今日は串物縛りでいきます。 A 型の方は焼き鳥、 B 型の方はみたらし団子、 O 型の方は串カツ、 AB 型の方はうずらの卵串。あ、ポッキーの日だったらポッキーの味とかにすればよかった、もしかして。ハートありがとうございます、たくさんありがとうございます。串カツはハードルとか、嘘、みたらし団子か、ももはみたらし団子が食べたい。ベスト、そうです。初見さん SK ホテルと中ベースの15歳の平野モナです。来てくれてありがとうございます。昨日ラッキーフード食べたら大富豪で倉島さんと対戦できました。倉島さんとかーい。A 型焼き鳥、 B 型みたらし団子、 O 型串カツ、 AB 型うずらの卵串ですので、ぜひ皆さん食べてみてください。いい方飽きるかも。でもこれもう昨日いいことっていうか、もう出会えただけで奇跡だったんですけど、あ、今日もまたもうラッキーフード食べれないな、てっこてっこてってあの劇場に行ったんですよ。そしたらリハーサル終わって、まあ、お弁当何届いてるかいつも見るんです。そしてなんかなんと昨日の B 型のラッキー占いのラッキーフードのカレーライスがあって、しかもですよ、カツカレーだったんですよ。本当に美味しくて、そう、しかも先輩たちはなんかあの劇場公演が始まる前だとあのカレー食べると重いからみたいな感じで、あのそうカツカレーが余ってて、
そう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 、なんか全然そう、そうなんです。多分ねカツカレーがね一番余ってた、嬉しかったです。そう、でもあのそうそうそう、ピヨスさんがあのももがあのカレー食べてる時にピヨスさんがねあのまだお弁当で迷ってたんですよ。ももは先輩たちにあのカレー食べていいですかって聞いてそうあの食べたんですけど、ピヨスさんまだ迷ってて、クマさんの飴ありがとうございます。そうそしたらなんかカレー取った時にそうカレーってでも全部小麦粉なんだよなルーモみたいな言ってて、え食べながらあれそんなのと思ってまあでも美味しかったから良かったです。そうそうあれと思ってカレーはカロリー高いことはしてたけど、なんかどうやらすごくカロリーが高くて小麦粉って体につくらしいよ、なんか教えてもらった。でも美味しかったです。以上です。お花ありがとうございます。そう、なんか小麦粉って食べて次の日にすぐなんかついちゃうんだって。どう？ついた？どう？はい、ということでそうそう、公園の日はね、公園でね、消費する、いつも通り丸いじゃあ変わんないなら OK。 それではランキングを見ます。13位、のののがきさんのあばたのくってありがとうございます。ロカボのカレーライスがありませんでした。そんなことある？12位、ナオプリッツのボタンの方ありがとうございます。ポッキーの日だから。顎が2つって何する？二重顎ってこと？いや11位のめんちゃんが一番に野球してるボタンの方クッキー、逆転さよなら満塁ヒットみたいなやつなかったっけ？ありがとうございます。注意てんてんのひーちゃんのまとめ方ありがとうございます。9位の看護師さんのまとめ方ありがとうございます。ももりん今日は可愛いよ、今日はも今日ももにしてくれると嬉しいな。今日はってなんか今日だけみたいじゃん欲張りな人すいません。8位てんてんの生まれたのおたのことありがとうございます。ラッキーセブンの猫ちゃんがバイクのおたのことありがとうございます。6位のメロンソーダの中に塩くまちゃんが入っちゃったおたのことありがとうございます。5位のワンちゃんのおたのことありがとうございます。4位の平野モネちゃんのボタンの方ありがとうございます。3位の生まれたのボタンの方ありがとうございます。2位ののぼねのボタンの方ありがとうございます。それでは今日の1位ピンポンポンポン、じゃん、今日の1位はマオスターさんのお歌の方ありがとうございます。無音中だから聞こえてないかな。ありがとう、ありがとう糸出たって違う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 。もうくじ運悪いからさ、くじ引き引いてチャカチキチカーってさ、ね、やったことないね。
わありがとうるに見えた。うだよー。せーの、 L O V E のスタッフさんの方々、ありがとうございます。ね、自分は貧乏悪いんだってもう全部悪いんだけど、いつも。それでは行きまーす。ありがとうございます。はい、ということで星もゲットもありがとうございます。チュロスもポップコーンもイベント用のギフトもたくさんありがとうございます。2667人の方見てくれてありがとうございます。1週間ラスト2日、お仕事学校頑張ってください。今日の大富豪は7時41分から7時45分、7時41分から7時55分までやりたいと思います。もう大富豪です。ぜひ対戦よろしくお願いします。それでは二輪します。左手出して右手出して、せーの、二輪。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。